鹿児島制覇の神村学園から最多の10人が選出。大会優秀選手25人が発表。令和7年度全国高校サッカーインターハイ総体王者の神村学園の優勝で幕を閉じた第104回全国高校サッカー選手権鹿児島予選。フォトギャラリー。決勝試合風景。大会終了後に大会優秀選手25人が二種技術委員より発表された。優勝を果たした神村学園から最多の10人が選出されている。下向き白三角 GK 寺田健太郎、神村学園、古賀勘太郎、鹿児島実業、有村陸、仙台、下向き白三角 DF 今村大輝、神村学園、中野春人、神村学園、久保寛太、鹿児島情報、内田加納店、鹿児島、熊本剛、鹿屋中央、常マート、鹿児島情勢、浮部康、鹿児島情勢、下向き白三角 MF 細山田玲馬、神村学園、荒木仁人、神村学園、堀之口瑛太、神村学園、福島和樹、神村学園、両瀬大地、鹿児島、栗山直、鹿児島、東わさび月、鹿児島実業、山の空海、泉中央、重森響、鹿児島情勢、野村相馬、鹿児島情勢、下向き白三角フォワード倉中優雅、神村学園、徳村風大、神村学園、日高本、神村学園、堺優勝、鹿児島情勢、大石修斗、鹿児島情勢。